be good for me lately。 始まります。本日もジャスミンのチャート分析をさせていただこうかなと思います。現在時刻ですけども9月28日午前11時22分 YouTube 録画しております。今日もまずビットコイン、それからイーサリアム、BNB、XRP、ADA ですね。こちらをしっかり見ていきながら、ジャスミンがどんな動きをしているのかですね、ちょっと分析していきたいと思いますので、最後までご覧になっていただければなと思っております。それでは早速ですね、ビットコインからちょっと見ていきたいと思いますけども、今日仮想通貨市場全般的にちょっと弱いなっていう感じですよね。はい、まずビットコイン 4.2% 下落になっております。日本円でだいたい270万円ぐらいまでちょっと下がってしまったということなんで、ちょっと今日の下げが痛いですよね。アメリカ市場がちょっと安くなってしまったということもあるかと思うんですけども、日経平均も今日500円ぐらい安くなっているということで、まあ、金融商品全般がね、ちょっと安くなっている感じですよね、やはりね。イーサリアムが、こちらが18万5千円ということで、こちらも 4.5% ぐらい下がってしまったというような感じです。全般的に苦しい展開ですよね。持ってれば持ってるほど資産が減ってしまうという感じなので、ちょっとロスカットもね、している方も多いんじゃないかなと思いますけどね。BNB ですね。こちらもちょっと下落してきてしまって、269ドルということで 4% 安くなってしまったという感じですね。ちょっとこちらも厳しい展開が続いております。まあ、300ドルぐらいには戻れると思うんですけども、ちょっと安くなってきたのが、ちょっと警戒感持っておいた方がいいですね、こちらもね。厳しい展開です。それから XRP ですね。こちらの下げが結構大きいですね。今日 61.857 まで下がってきてしまっていますので、ちょっと相場の牽引役だったリップルが61円割り込むとちょっと厳しくなってくるんじゃないかなというところはありますので、ちょっと厳しいですよね。61円割り込んでしまうと45円ぐらいまで下がる可能性が出てきてしまうので、まあ、今の上げは何だったのかなっていう感じになるかなと思うので、ちょっと厳しい展開ですね。はい。カルダナエーダーちょっと見ていきたいと思います。こちらも下落してまして、6.5% 下落の 0.42 ドルということで、こちらの下げも結構きついですよね。だんだん 0.5 から離れていってしまってるなという感じで、ちょっと寂しい展開ですけども、ちょっと下げ足もこちらも早いですよね。結構ね。ちょっと厳しい展開が続いております。ちょっと安値割り込んできているので、ちょっと深押しする場合があるんじゃないかなと思うので、ちょっと気をつけた方がいいかなと思っております。はい。それではジャスミンはどんな動きをしていたのか、皆様とちょっと分析ね、していきたいと思います。こちらが今日のジャスミンなんですけども、ちょっと久しぶりにジャスミンね、チャート分析するんですが、4.19% 下落で 0.9643 ということなんで、0.96。1円を割り込んでしまったという感じなんですよね。ランキングも458位ということで、ちょっとずるずると下がってきておるかなという感じなんで、一旦 0.8 とかね、その辺まで行ってしまうんじゃないかなというね、感じになりましたね。1円割れで買ってくれる人がいるかなと思ってたんですけども、あんまりそこまで買い手不在ではないですけども、ちょっと弱いですよね、やっぱりね。まあ、1円割れで狙ってる方は多いので、この辺はちょっと横横とこう動きがね、止まっちゃうんじゃないかなとは思っているんですけども、まあ、0.8 ぐらいまではね、ちょっと行く可能性があるのかなと思うので、まあ、ちょっと気をつけておいた方がいいかなと思いますね。はい、ジャスミンはちょっと厳しい展開が続いております。1円どころがね、ちょっとこうレジスタンスになってきているので、今は 0.9 から1で動いてるんじゃないかなというのが、ちょっとまあ見方としては正しいような感じがするので、ちょっとこう2番底をつけていく感じになるかもしれませんので、センチメントがやっぱり弱いですよね。全般的にちょっと売られている中で、まあ、特にこのジャスミンとか、ナイバードームとか、まあ、このあたりが厳しい展開が続いているなという感じが仮想通貨の現状じゃないかなと思います。まあ、リップルも今日下げてますし、まあ、仮想通貨全般がね、今日は売られてしまっているなという感じなんで、まあ、ちょっと今日は厳しい展開が続いているなと、今日もですね、厳しい展開だということですね。はい、ということでジャスミンのチャート分析は以上となります。皆さんもジャスミンに対してね、それぞれ意見あると思いますので、コメント欄よかったら使っていただいて構いませんので、ぜひご意見の方お願いいたします。それからチャンネル登録まだの方、ぜひこの機会にしていただいて、どんどんコメント欄ね、使っていただければなと思いますので、どしどしコメントお待ちしております。はい、ということで今回はジャスミンチャート分析最後までご覧になっていただきまして、ありがとうございました。